超王道鉄板バラエティバトルはモノボケバトル。さあ、続いてのモノボケは伝説のバラエティ番組ビートたけしとお笑いウルトラクイズをはじめ、数々の番組で数々の有名コメディアンたちが披露してきた超王道鉄板ゲームでございます。お岡田、このモノボケは知ってますか？はい、先日の AKB ンゴでやらせてもらいました。やってたんだ、ね。はい、本日2回目です。さあ、2回目。あ、篠崎と高島はやったことある？初めてです。高島も初めてです。やったことないです、全然。なんかギャラリーとして見てることあったんですけど。ギャラリーってギャラリーってね、数々の芸人さんが笑いの歴史を作ってきたこの王道企画。まずは次世代メンバー、新たな歴史を作れるか。これどうですか、得意そうなのとか誰やろうね、これ。このカレンさんとか、ジェイさんとかね、高橋とか。いや、ほんと期待しないでくださいよ。本当に苦手なメンバーは誰やろうね。岡田でしょ。何をあなた自分で、いやー、どうかなじゃないですよ。できる限りやりますよ。自信があるのかもしれないですね。それでは参りましょう。モノボケ、用意、スタート。さあ、次世代メンバーのモノボケ、今スタートしました。ここからは解説に芸人ボン溝倉さんをお迎えします。お願いします。いや、僕でいいんですかね。さあ、まずは高橋ジュリー。いきなりたくさんのアイテムを持ってきて何するんですかね。どうぞ。あ、バナナダイエットの成果出たね。なるほど、モノボケの基本はあるものを他のものに見立てるということなんですね。けどこれはかりをそのままはかりに使ってますよね。基本のモノボケも見てみたいですね。お、バラエティが苦手だという岡田が来ましたよ。さあ、それでは岡田のモノボケどうぞ。元気があれば何でもできる、1、2、3、どう。まあ、モノマネっていうパターンもありですけどね。赤いタオルはそのままなんですよね。ただ真面目なナナちゃんがボケたってことを評価してもらいたいです。さあ、大島優子行きましょう。どうぞ。ジェジェジェ。いや、浜ちゃん、これもモノマネですね。あ、ただこの世代の人にはハマってるっぽいですね。いいですよ。さあ、篠崎のモノボケどうぞ。あっち坊主にしちゃおう。坊主。それは峯岸先輩をいじってるんですね。はい、先輩いじりのパターン、なるほど。はい。さあ、岩田のモノボケどうぞ。あ、後でうち来て。え、わかんない、あのね、ここわかる、ここ。いや、わかるか。いや、さすがカレンちゃんなんですけど、やっぱり地球儀をそのまま使っちゃってるんですよ。行きます。さあ、小島のモノボケどうぞ。ピンポーン、お耳の掃除に参りました。いや、でかすぎるわそれ。いや、これはいいですよ。大きいモップを耳かきに見立てる、こういうのがモノボケの基本なんです。なるほど。佐田さんのツッコミも綺麗に入りましたよ。時間ないですよ。さあ、ここに来てアイテム選びに苦戦している模様です。お、西野、なぜか空気入れを凝視。ミキちゃん大丈夫かな。ここで岩立が来た。おー、それ一人で行くか。岩立、どうぞ。止めてください。これは受けてますね。作法の持ってるアイテムはそれぞれ違うんですけど、まとめるとお遍路さんに見える。いいですね。はい。さあ、西野が来ました。空気入れは諦めたみたいですね。あ、まだ使いますか。さあ、西野のモノボケどうぞ。さあさあ、カッパどあ、キュウリはどこだ。さあさあ、あったキュウリ。いや、バナナ。シャンプーハットでカッパ、バナナをキュウリ。ま、モノボケはさておき、かわいい。さあ、再び高橋ジュリー、手にはまたはかりだ。一体どうするんでしょうかね。モノボケです、どうぞ。え、体重なんて気にすんな、もっと飲め。さすがジュリちゃん、ネタかぶってきましたね。さあ、続いてはバラエティ経験豊富な先輩たち。いやー、もうやっぱりね、いろんな経験もしてますから、年齢が高いだけ、想像力はもうすでに膨らんでます、ね。おー、はい、頼もしい。もう、はい、もうみんなまあちょっと得意そうですけどもね。まあ横山が得意だと思いますよ。特にね。ああ、なんちょっとやめてくださいよ。潰しにかかるよ。ちなみに先ほどの後輩メンバーの見てみてどうでした、ゆうこ。なんか生きが良かったです。生きがいいなと思ったので、まあさらに技術を積み重ねた上での生きの良さと技術を出していきたいと思います。言うね。
言い過ぎちゃった。これでめっちゃ滑った。さあ、自らハードルを上げた百戦錬磨の先輩メンバーたち、どんなモノボケを見せてくれるんでしょうか。楽しみですね。どうしよう。お、早いですね。じゃあ横山どうぞ。走り出す。あ、マイクとこけし間違った。いや、間違いねえや。これです。こけしをマイクに見立てる、これが基本なんです。さすがゆいはんやで。お前、今日こそ決着だ。あいや、俺はすごい。赤いボンボンを吹き出す地に、見てる人の発想を超える素晴らしいモノボケです。どうぞ。チューチュートレイン。これもいいです。タイトルを先に言ったりとか、先輩は見せ方がうまいんですね。あ、大島さん来ましたよ。どうぞ。ねえ、この水着サイズ合ってなくない？やめなさい。うわぁ、これもすごい。秘策を水着に。これは自分のキャラを生かしたモノボケですよ。ちょっとドキドキ与えてくれるこの感じいいですね。さあ、押しててよかった。わかりやすいのね。さあ、それではどうぞ。これは神。完全に見ている人の世代を考えてのモノボケ。恐るべし大島優子といったところでしょうか。ですよね。さあ、それではお願いします。くるりんぱ、いやー、スタート。さあ、ここで終了です。最後まで見せてくれましたね。はい。さあ、今回の対決、 AKB をよく知らないお年寄りが最も面白いと思ったメンバーは。おー、岩田、小島、優子、岩田、優子、優子、大島、あー、ということで優子が5票ということで、おー、この勝負、先輩面の勝利。めっちゃ多かったよ。